그러니까 다들 애들 이쁘장하게 생겨가지고 니고들 다 이쁘잖아. 근데 왜 이렇게 다들 멘탈 상태가 25時か。こないだはギスギスしちゃったし、 안 今日は楽しく 돼. やれるといいんだけど。やっほー、今日もみんなで頑張ろうね。って、 K는 지금 エナ 쓰러졌죠? なんだっけ？ K はいない。ずっと離席中。 아, まさか、ついに倒れちゃったとか？ 정답? わかんない。DM も送ったけど返事ないし。 아, 大丈夫 미즈키요? かな。やっぱ全部自分でや 그거 るなんて 얘기하시는 無理なんだ 거구나. よ。ユキがいないとさ。 미즈키 성별 공개된 그 이벤트? ユキはいなくていいでしょ。もう、エナな、まだ根に持ってるわけ？そんな 그거 한국에 나오겠죠 顔 이제 좀 しわ 있으면. しわになっちゃうよ。別に怒ってない。 1년 정도 차이 난다고 알고 있는데. もうユキはニーゴにいる必要がないって思っただけ。 세가가 이제 あんなすごい 참 曲かけるなら 재판이랑 이런 거 다 차별둬가지고 춘리준 다 텀 두고 나오니까 そうかもしれないけど、 너무 텀이 길어 세가는. なんか 다른 데는 エナの 재판이랑 이제 본섭이랑 2, 3주 차이 나는데 僕だって 후세칸 너무 そんな 길고 調 세가 子 건 너무 いい 길어. ってわけじゃないけどね。みんな 그러니까 それぞれ 다들 알고 悩みが 있네. あるわけだし。 각자 고민형도 있을 테고 나도 매네라지만 다들 매네라일 거 아니야. いろいろ 이러고 있네. だって本 또 当 매네라지만. ケイもエナナンもアミヤも 저 얘기 거꾸로 가면 誰より 우리 모두 消えなかった 매네라임. くせに。ユキも本当はずっときつかったんだろうな。ユキがいなくなっちゃった日にさ、僕 아 ユキとユキのお母さんが話してるの聞いちゃったんだよね。ユキのお母さん、ナチュラルに価値観を押し付ける感じの人でさ。でも、ユキは全然気にしてないって感じで受け止めてたんだ。ユキがいいならそれでいいのかなって思ったんだけど、でも、世界であんな感じになっちゃってたでしょ。だから、ユキはお母さんのために無理にいい子になろうとしちゃってたんじゃないのかなって思って。お母さんのためだけじゃないかも。ユキは周りに合わせて自分を変えてっちゃったのかもしれない。 저게 み 맞지 んなに 유키는. 慕われて誰にも迷惑かけない。 착한 み 아이 んなにとって 콤플렉스. のいい子に 저게 ならなきゃって 마우유긴 思 하죠. って。そういうのがきつくって全部わからなくなっちゃったんじゃないかなって、なんとなくそんな気がするんだ。別に僕はユキみたいないい子ってわけじゃないけど、なんとなくわかるんだよね。みんなに合わせなきゃいけないって空気がすごく苦痛だってことは 그건 미즈키가 잘 僕も 알긴 知ってるか 하겠다. ら。 근데 모두 서로 이제 고민 そういう風に 털어놓는다. 思うこ 서로 とあるんだ。まあね。ってちょっと僕でもってどういう意味？僕だってきつい時はあるんですけど。あ、ごめん。でもアミヤ 서로 って 속마음 털어놓는 割と 시간. いつも自由だし楽しそうにしてるから。まあそりゃね、人生楽しまなきゃ損だし、いつまでも願ってちゃ楽しくないもん。エナなんだって毎日パーッとやりたい 나도 でしょ。 사실 매일 그냥 신나게 보내고 싶어요 저도. 楽しくは行きたいけど。でもユキはそういう風にできなかったんだろうね。一人で抱えて限界が来ちゃったんだろうな。 맞긴 하죠. だから思うんだよね。もしユキも苦しんでて、そのせいでああなっちゃって、それで消えちゃうっていうのは 아이고야 진짜. 僕はちょっと寂しいなって。僕もう一回ユキと話したいな。あのアンタイトルって曲を 이제 再 애들 生すれ 좀 ばいけるんだよね。それなら 서로確かに 고충 풀어놓으면서 이해될 것 같은데 이제 다들 서로 안고 있는 아픔. 안녕하세요 0323님 안녕하세요. じゃ会いに行ったところで。어? 今の音何？ 누가 들어왔나? あ、
아, 푸세카 한국 2등이세요? 헉, ユキの 초보 曲の 인물이잖아. 更新通知だ。 안녕하세요. また新曲出したの？前出してからそんなに 오 時 늘 間 또 経って 나왔어? ないのに。 유키가 또 곡을 내. 뭐야? 何 ?2 曲連続えいや、3曲 아디오요? 여기 그냥 스토리 들으면서 떠들떠들 하는 컨텐츠 하고 一体 있습니다, どん 지금. な曲？何この曲。これまでよりずっと。うわ、ゾワゾワする。 저렇게 や 갑자기 ばい 많이 でしょこ 낸다고? れ。うまく言えないけど。これってもう。もしそれでも見つからないなら、 아, 私はもう消えるしかない。 어, 本気なの。 그래서 지금 찍어내는 거야? 어떻게든 자기를 찾겠, アミヤ。 뭐야, 카나데 일어났네요? 기절해 있던 거 아니었어? 기절해 있던 거 아니었니, 카나데? 돌아왔네?